連続でミサイルを発射できてますね。プリミティアプレイヤーエールです。今回はマイクロミサイルボットを作ってみようと思います。以前にも作りましたが、新たな素材と仕組みを使っていい感じにミサイルを連射してみようと思うので、うまくできたらチャンネル登録してもらえると嬉しいです。それでは作っていきましょう。まずは普通の火薬と限界まで消耗した爆発力の低いニトロセルロースをこんな感じで組み合わせて古代の軽量プラスチックの筒の中に固定することでミサイルのように噴射しながら飛ぶようにしてみましょう。スライムトリガーをつけて点火してみるとわずかに飛んで爆発しました。どうやら消耗したニトロセルロースの爆発力が低すぎてほとんど飛ばなくなっているみたいです。だったら火薬を外してニトロセルロースだけを30個ほど繋げてみるとどうでしょうか。こちらをセットして点火すると爆発の数は増えていますがそんなに距離は変わりませんね。これではまともにダメージを与えられないのでニトロセルロースの消耗具合をもう少し控えめにしましょう。見た目はほぼ同じですが今度はちゃんと飛んでくれるんでしょうか。試してみると一気に距離が伸びました。爆発のエクトが飛んでいく方向に残っていくのがなかなかかっこいいですね。でもちょっと弾速が速すぎてミサイルが見えづらいです。そこで最後の方に爆発するニトロセルロースを限界まで消耗した威力の低いものに変更してみましょう。若干色が違いますね。早速セットして試してみるとさっきとほとんど変わりません。これでもミサイルとして攻撃はできますがもう少し弾速を遅くして無駄なく前に飛んでくれるようにしたいのでさらに工夫してみましょう。こんな感じで少し間隔を空けてミサイルの内部にニトロセルロースを配置することで無駄なく引火して飛んでくれるようにしましょう。こちらをセットして火をつけてみるといい感じに飛んでくれました。爆発の無駄も少ないですね。でも手に持って撃つと発射の瞬間ブレてしまってうまく前に飛んでくれません。そこでブレを防止するために前の火薬を大きくすることで重くしてみましょう。こちらを発射すると重すぎるせいか発射後すぐに傾いてしまっています。手で持って撃っても変な方向に飛んでしまいますね。しょうがないので火薬は元に戻して最初に点火する火薬の部分の周りと後ろを古代の軽量プラスチックで囲んで反応を打ち消せるようにしましょう。こちらを手で持って発射してみるとよし反応が抑えられて発射時にブレないので命中率が上がりました。これなら連射することもできそうです。そこで複数のミサイルを松ぼっくりの導火線でつなげて連射できるようにしてみましょう。いろいろな導火線の配置を試しながら点火していますがミサイルにしては連射速度が速すぎるので他の方法を試しましょう。前回ネイルガンで使ったモーターで弾倉を回転させて連射する仕組みを流用します。こんな感じで14発のミサイルをセットしたら早速発射すると最初は発射できていましたがパワー不足で途中で止まってしまいました。そこで
パワーを調整しているタングステンのかけらを半分以下に減らすことでパワーを上げてみましょう。すると、途中で誘爆して必要以上の速度で連射してしまっています。一発残ってますね。そこでパワーを保ったまま回転速度を落とすためにもう一つモーターをつけて回転の抵抗にしたらタングステンの数も減らしてもう一度試してみましょう。最初の連射は少し早いですがその後は安定してゆっくり連射することができています。でもミサイルのフィンが干渉しないように一発ごとに角度を変えているせいかミサイルの弾道が安定しないのでミサイルの角度を揃えて点火する位置を左側に変えてみました。これならもっとまっすぐ飛ぶんじゃないでしょうか。早速撃ってみると手から落ちました。発射時に食べるスライムが大きすぎるせいかもしれないのでスライムを小さくしてさらに回転を止めるパーツをゴムに変えることでストッパーが壊れにくくしました。そしてスライムと断層を固定することで発射するまで動かないようにします。このまま発射すると安定して撃つことができています。途中で誘爆する部分もありますが毎回ではないのでちゃんと発射できるときはしっかりゆっくり14発ミサイルを1発ずつ発射することができました。これでようやくマイクロミサイルポッドの完成です。それではカメラに向かって撃ってみましょう。連続でミサイルを発射できてますね。空中で爆発してエフェクトが残るのでなかなか派手に見えます。次は木を狙って発射してみると途中で止まりました。こういう時は手を握り直すと再び動き出してくれます。そんなに命中しませんが当たれば十分破壊できます。小さな木を狙うと最初の一発だけ当たって残りは外れてしまいました。大きな草を狙うとだいたい700くらいのダメージを与え続けることができました。あまり威力は高くないですね。そして草を組み合わせた的は連続爆発との相性がいいのかかなり効率的に破壊することができました。派手に燃えてますね。でも威力が不足しているせいでドローン工場の壁はなかなか破壊することができません。距離を調整しながら撃ち続けていますがどうやっても破壊し尽くすことはできないのでマイクロミサイルボンドを持ったまま体当たりしてみましょう。そうするとよし一撃で破壊できました。打撃武器としてもなかなか使えるんですね。もちろんその後はミサイルで撃ちまくってさらに破壊しておきます。次は風力発電機です。こちらはもうお手上げでした。ほぼ当たりませんし当たってもゼロダメージどうにもなりません。モーターを破壊しようとしてもミサイルの弾道は結構ずれるので狙ったところに当てるのは難しすぎますね。しょうがないのでさっきのドローン工場の壁と同じように体当たりで攻撃しましょう。一発当てても破壊できませんが何度も体当たりしているとようやく破壊できました。なんとかなってよかったです。では次はこちらのザコキャラの大群を狙ってマイクロミサイルポッドで狙ってみましょう。果たしてどれくらい倒すことができるんでしょうか。ゆっくり連射するおかげで一発ずつ狙いを変えながら
ザコキャラを撃つことができています。弾道が安定しないので、ヘッドショットは難しいですが、これだけ敵がいれば、結構当たって倒すことができました。ちなみに私の視点だと、こんな感じです。両手でしっかり支えて、スライムを食べると、仕組みが作動して、ミサイルを連射してくれます。反応はかなり弱いので、安定して撃ててますね。いい感じにザコキャラを倒しまくることができました。それでは最後は、イエロースライムに効くように、ガラスの針をミサイルの先端に取り付けたら、こちらの巨大スライムを狙って攻撃してみましょう。果たして倒すことができるんでしょうか。離れたところから狙ってみると、スライムの足を破壊して体勢を崩しましたが、ダメージは与えられませんね。なんとか倒せるように徐々に近づきながら発射しまくっていきましょう。そしてかなり近距離から撃っていると、やったー !89,727 ダメージ、巨大スライムを倒しました。一発のミサイルが弾かれて、いい感じに当たったおかげで、しっかり倒せましたね。それでは、この勝利を祝して、スライムを燃やしてしまいましょう。燃えるものを集めてきて、火をつけます。いい感じに燃えていますね。よし、スライムも食べ頃になったので、食べてしまいましょう。もちろん、今回頑張ってくれた、マイクロミサイルボートさんにも、お裾分けしてあげます。はい、どうぞ。今回の動画はここまでです。面白かったと思ったら、チャンネル登録、高評価をしていただけると嬉しいです。リクエストなど、コメントもお待ちしていますね。それでは皆さん、バイバーイ。